愛すべき人。いいね。ユリから留守電だ。ユリどうした？フィスクの私物を扱ってるオークション会場で警報が作動したの。あ、見てきてくれる？こっそりね、大ごとにはしたくないから。なるほどね。フィスクの私物セールか、面白そう。キングピンのお宝拝見しちゃおっと。キングピンね、捕まってるように見つかけ捕まってないんだよね。なんだろう、あの刑務所っていうビジネスホテルに泊まってるだけなんだよ、あいつ。夜だー、夜なー、サムネ撮りにくいんだよなー。 YouTube のさ、黒い部分のね、エンコードかかった時の劣化はえぐいんだよ。よいしょ、写真撮りますよ。あ、これか。うわー、いいやつ、絶対いいやつ。よいしょ。自分で言うのもなんだけど、アングル最高。マジでありがとう。で、ここもなんかあるね。ピーター、何の途中で帰っちゃったの？あ、ごめん、ラボに用事があって。ちょっとデートがあって。謝らないで。ちょっと博士とデートなんだ。あの時あなたが言ってくれた言葉、とっても嬉しかったわ。あ、それはどうも。いいおばさんか、いつも不安で。何言ってるの？おばさんなんだよね。親も弁おじさんは亡くなったけど、おばさんがいてくれたからこそ僕はここまで来られた。弁おじさん、私もあなたがいてくれてよかった。それだけは伝えておきたくて。おばさん、なんて言えばいいか。あの人何やってんだろう。悪いけど、Dさんを手伝ってあげなきゃ。ああ、善人だな。いや、いいよ。やっぱ血のつん、誰が本物のスパイダーマンじゃねえって。おい、あ、お前か。証拠見せてやろうか。やっぱ俺もなんか善人の血が流れてるんだな。こういうヒーロー活動してるんだから。な、お前もそう思うだろ？タクシーか。頑張れよ。でお前か？おい、証拠見せていいんだぞ。おい、証拠見せてもいいんだぞ。おいおいおい、ごめん、緊急事態で。緊急事態だよ。こいつを早く対処しないといけねえ。あ、ちょっと、あ、ごめん。ちょっと、イエーイ。お前だいぶ薄毛だな。お前大丈夫か？だいぶ薄毛。おい、どこ行くんだお前。おい、偽物だと。おい、迷ったよ。お前迷ってる。お前の処理で迷ってる。お前どう根節丁寧に確実な殺意を持って お前をもて遊ぶか迷ってるよ。頑張れよ。あ、認めてくれました。じゃあいいです。ちょっと時間が中途半端なんだよな。記憶が正しければ多分この先のね、このイベント、ああ、いいとこ来た。この先のイベントめっちゃ長いんだよな。ちょっとフィスクの味と一個。止めないとね。フィスクの味と一個潰して今日終わるか。金は返さねえよ。俺のことはフィスクには報告させねえ。よし、いけ。こんなもんでしょ。ノリノリだね。あ、めっちゃ、めっちゃ仕留められた。今の気づいてなかったんだ。こいつザルだぞ。オッケー。僕には言われたくないだろうけど、他人を殴っちゃダメだよ。ありがとう。ああ、お前ウェブ効かない系男子か。じゃあこれならどう。ああ、やべえ。おい、思ったより飛んだ。割れたレンズ、うん、これはまだ利用価値ありそう。カーチェイスだ、繰り返す。警察がペットボトルを集めて新しいペットボトルを作る感覚。おっしゃ、いや、早速攻撃された。よいしょ、はいよ、待って。よいしょ、オッケー。あと始末よろしく。よいしょ。じゃあね。オッケー。で、あとは、はい、はい、よいしょ。ジムの会員費は払ってません。スパイちゃった。また来た。いや、仲間いたの。このくらい頑張ろうって思わなかったわけ。スピード違反に仲間いるって何？よいしょ。ほら、来いよ来いよ来い。ういー、はい、あとはバイバイ。オッケー。こんなもんでしょ。猛スピードのカーチェイスってスリル満点。オッケー。あ、警察来た。何構えてんの？もう終わったよ。まさか俺に向かって、俺に向かってやってるそれ。違うよね。あとは俺たちに任せてくれ。あ、違ったわ。何この手振ってたら実は
手振り返したら実は後ろの人に手振ってたみたいな感覚、恥ずかしい。あーまた来ちゃった。まったく信じられない。どうした。またしてもスパイダーマンがいた方がマシだと思っている情弱から電話がかかってきたぞ。説得してやるとするか。こちら J. ジョナン。また勘違いなんだろうな。こんなに安全で平和なマンハッタン。ちょっと、あーもんだクソ、お前よ、後悔すんなよ。お前こそ後悔すんなよ。よいしょよいしょ、おいよいしょよりどうだよ。みんながみんな僕のファンってわけじゃないよね。どうだ手振ってくれてる。手振ってくれてる。手振ってくれてる。ちょ、手振、あら撮影 OK、 撮影 OK、 なるほどやっほー。じゃあ撮影するよ。自分で言うのもなんだけどアングル最高確かに最高のアングルだ。何、スクエアステーション、スクエアステーションの写真これ。あ、これもいいね。ちょっとやっぱ中心、あ、いいね。部隊に次ぐ。あ、麻薬取引の通報があった。だからヘルズスタックス付近の隊員報道お願いします。だからここめっちゃ治安悪い。いやもうさっきのラジオ聞きたかった。ほんとさ、タイミング最高、最高のやつだったな。スクエアステーション、スクエアステーションマジで最高のタイミングだったよ。ありがとう本当に。これ以上ない、これ以上ない切れ方しそう。新しい経験を教えてくれてありがとう。トレーディングカードの交換ってわけじゃなさそう。オッケー、いい感じ。ドラッグの取引妨害って、ほんと最高の気分。あ、これか。はい、じゃあ取ろうか。ねえ、怖かった？警察のお兄さんが保護してくれるってさ。はい、記念地、記念地写真。はい、よっしゃ、いいの撮れた。おーらよ、健全な白い粉だぜ。よいしょ。これ、頭突き、頭突き、今頭突きしろって。今、もう一人の時頭突きできたじゃん。オッケー。おなじみの強盗にはおなじみのヒーローってね。ね、疲れた。ね、誰か鎮静剤とか持ってない？警察が来るから。座薬でもいいからさ、ほらご立派なやつ刺してくれよ。あ、ファンいる、女性のファンだ。この人に刺してもらおう。はい、ちー、はい、もうちょい、もうちょい、ちょっと失礼。えい、全然わかんねえ。あ、何、え、どうした。え、何、いいことあった。あれで、で、うん、うん、うん。え？なんかあったんだろうな。あ、事故起こしてる。え、なになに、え？なんかやることない？やる。こういうスパイダーマン不要な事故とかあるんだ。あ。ちょっと、これ、フィスクのアジトじゃない？ちょっと待って。まさかの、お？あ、フィスクのアジトだ。フィスクの建設現場を見つけたんだけど。ごめん、美術館行ってる途中です。乗り道しちゃって。ただの見せかけ？多分ね。ちょっと調べてみるよ。まずこいつは安全な。よしやろう。よいしょ。なんか街の人からめっちゃ見つかってるけど、フィスクからは一切見つかってないな。受ける。え、見てる？見てる？え、あ、今あいつやるじゃねえかって言われたんだけど。え、見てる？じゃあ助けろや。危険か。なんで逆にこいつ安全なんだ？え、嘘。恐怖。え、恐怖オブ恐怖。後ろで仲間がやられるって、恐怖。大丈夫？相談乗るよ。刑務所でじっくりカス丼食いながら。よし、オッケー。しょうがねえ、これやるか。オッケー。あ、もうバレちゃった。増援来ちゃったし、もう。よし、
でも相当な理由がなきゃ強制捜査はできない。まだいるの？押さないで、ちゃんとみんな相手するから。やつを撃ち落とせ。悪者をウェブで巻いてジョーク言うのは大好きだけど、もうネタ尽きたかも。ひと苦労、疲れた。ユリ、フィスクの手下と必要なだけの相当な理由をウェブでまとめといたよ。さすがね。塀の中から操れると思ったんでしょうけど、離れてしまったら思いは続かない。遠距離恋愛と一緒ね。大変だった。にしても分かりやすいところにあいつ閉めとったね。いや別に隠すって意味なら別に場所としては申し分ないんだけどさ。武装状態が明らかに怪しかったよね。なんか撮影 OK って出るんだけど、え撮影できる、えナイス。リンカーンセンター、フィスクっていう、フィスクっていう元素粒子分子を集めると、リンカンタワーっていう、なんか新しい物質が生まれるらしいです。はい。これは多分ビブラニウムを超える相当な素材になることでしょう。じゃあね。もろもろフィスクって書いてんじゃねえか。